デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。まず、作業を始める前に必要な工具を確認しましょう。必要なのは、プラスドライバー、トルクスドライバー、そして静電気防止のためのリストバンドです。これらの工具を用意したら、ノートパソコンをシャットダウンして、バッテリーを取り外します。次に、ノートパソコンの裏側にあるネジを外します。通常、HP14 には4から6個のネジがあり、それぞれのネジはサイズが異なる場合がありますので、しっかりと記録しておくことが重要です。ネジを外したら、バックパネルを慎重に外してください。内部の清掃を行うこともお勧めします。ホコリやゴミが溜まると、パソコンの性能に影響を与えることがあります。次に、古いハードディスクドライブを取り出します。ハードディスクは通常、ネジで固定されていますので、トルクスドライバーを使用してこれらのネジを外します。ハードディスクを取り外す際には、コネクターを傷つけないように注意してください。新しいハードディスクを取り付ける前に、接続端子の位置を確認しましょう。新しいハードディスクを所定の位置にしっかりとセットし、ネジを使って固定します。これでハードディスクの取り付けは完了です。ここで、もしこの作業が難しいと感じる場合は、当社が提供する義務のない専門診断サービスをご利用いただくことをお勧めします。専門家があなたのノートパソコンの状態を評価し、最適な解決策を提案します。次に、バックパネルを元に戻し、外したネジをすべて元の位置に戻します。しっかりと締めたら、バッテリーを再度取り付けます。最後に、ノートパソコンを起動して、新しいハードディスクが正常に認識されているか確認しましょう。また、作業が面倒に感じる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスもご利用いただけます。お手元での手間を省くことができ、安心してサービスを受けられます。すべての手順が完了したら、システムの設定やデータの復元を行ってください。これで、HP14 ノートパソコンに新しいハードディスクドライブを無事にインストールすることができました。今後、修理前の見積もり提供も行っていますので、何か問題があればいつでもご相談ください。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。